はい、おはようございます。ラスカルでございます。ということで、ただいまですね、車中にてオープニングを撮影しておりますが、本日向かうお店はですね、僕が昔からお世話になっておりますラーメン二郎のね、野猿街道店2さんにお邪魔しようかと運転をしている最中でございます。先日ですね、野猿二郎さんですとかいろんなね、ラーメン店主さんが八王子の方でチャリティーイベントとしてね、ラーメンを販売した、そのね、イベントがございまして、ありがたいことにですね、お声掛けをいただき、そのチャリティーイベントの方でですね、販売の方を僕もね、ちょっとお手伝いをさせていただきました。で、その際にですね、また改めて来てよとありがたいお言葉いただきまして、ちょっと店主さんの方にですね、次の水曜日に行っていいですかと LINE をしたところ、OK をいただいたんですけれども、本当にね、申し訳ないタイミング、たまたまだったんですけれども、24周年の周年祭、まあ、イベントの日ですね、だったらしくてですね、いや、申し訳ないなと思って一度お断りをしようかなと思ったんですけれども、まあ、全然気にしないで撮影も兼ねて食べに来てよと、ありがたい感じでですね、ちょっとご返信いただいてたので、本日の営業はですね、ちょっと周年祭ということで、通常と違ったメインを提供しているそうなんですけれども、そのね、一杯を食べに行こうかなと思います。ただね、周年祭のイベントですので、どういうメニューを食べていくか分かってないんですよね。ちょっとお店に着いてから店員さんとご相談しながら、ご迷惑にならないように今日ね、ちょっと食べていこうかなと思っております。で、野猿さんはね、普段から超人気店ですので、イベントということでどれだけちょっと並びがあるかってのが怖いところなんだよね。15時までの営業の中で14時にね、お伺いしますということで、お客さん引いてるといいんだけど、どうだ、並んでますね。あ、余裕で並んでるわ。ちょっとこれは駐車場空いてるかい。駐車場はいかがかな。あー、満車っぽいね。あ、満車だわ。ちょっと回りましょう。これ野猿二郎さんね、店の裏には駐車場あるんですけれども、満車の場合ね、その駐車場の前ですとか周辺で待たれるとクレームのね、対象になったりとか、営業ができなくなる場合もあるので、そういったね、迷惑行為はやめていただいて、空いてない場合はね、スッと抜けてください。なので、ちょっと2時にはお約束してるんですけど、駐車場がいっぱいなので、時間を空けてちょっと駐車場行ってみましょうか。そしたら今15分ぐらい軽く洗車回しながら待ってましたけど、いやー、頼む、開いててくれ。もうね、時間的にも一応オーナー様にね、言ってる約束の時間になってるからな。満車で入れないのは仕方ないとしてもよ、嫌なんだよな、約束の時間。うわ、満車。あ、またちょっと別のところで待ちましょう。ということで、なんとかですね、駐車場ちょうど空き出まして、入ることができました。もうね、外からいい匂いしてるんですけど、今日はしっかりと限定の麺ですかね、いただいていこうと思います。よし、いただきます。うまそう。野菜すごいな。でもよし、うまっ。
いるわ。うまっ。ちょっとこれは急いで買わないとな。うわー、うまそう。あ、じゃあ、すみません、いただきます。
Shut up.